すごいダークファリスのオーラ。苦しくて息が詰まりそう。戦士さんと僕でオーラを払ってみよう。はいおお。オーラが薄くなお前たち二人がいなかったら、とても先は進めなかっただろう。 たオーラが充満してこないうちに、さっきを急ごうここが、ランブリッジの言っていた、機関士のようだけどジゼル <laughs> ジゼルケイブにエネルギーを吸い取られてる私も うしたからわかるの心を闇に支配されるほどと苦しみが今ジゼルを襲ってるはず聖師さんジゼを助けに行きましょうそれ以上一歩も動くバチルだ エネルギーの充填点は邪魔はさせないイ。マチルダエネルギーの充填速度を最大限に引き上げる。かしこまりました。波の人間なら。 精神が崩壊してしまってもおかしくはない吸収レベルだだがこの警部を完全復活させるため続けさせてもらうふっ来たなジゼルの守り人だが私もビクトリア様をお守りする者としてこの場は命を落として死守してみせるさあ来いセクシー このマチルダが相手だ

奏でましょう戦いの戦慄 <laughs> 胸が痛みますが我が理想のためならば多少の犠牲はやむを得ませんアハハ よし行こう追撃を胸が痛みますが我が理想のためならば多少の犠牲はやむを得ませんポラリスよ力を貸してくれ

前に進む者たちに清らかな癒しと加護を私がついていますありがとうあがいともいかなくてれはない 私に倒されたいのかそれな、ね、の望み通りにしてやろうこれで終わりだやるわけ総意突撃やるわけ足がいてみせなさい、私としたことぞあら力が満ちた… 逃がさない追撃をいけ行まだ終わりませんよ奏でましょう戦いのせい当然の結果だな けマチルダエネルギーは完全に充填されたお前が時間を稼いでくれたおかげでケ部ブは完全な状態で起動できるししかしここで引いてば不死身のよりしろジゼルを相手に渡してしまうことになりませんたとえ聖騎士と差し違えてでもジゼルは渡しません引きなさいマチルダ あなたでは聖騎士には勝てませんししかしたとえ世界を手に入れたとしてもあなたが私のそばにいない結末は受け入れられませんそれに完全に復活した警部の力をもってすれば勝てぬ相手はいないさあ今からいよいよ警部を起動します あなたも私のもとに来るのですはっかしこまりました聖騎士たちよそこは機関室いわばダークファルスケイブの体内捕食した獲物を溶かして消化するように。 お前たちを警部の気でめしてくれよ。いや。なんだこりゃ。今までとは比べ物にならねえ苦しさ。 の地下で気を振り払っている。<laughs> 耐えるだけ。精一杯。とてつもない強力な闇の力だ。<laughs> <laughs> 僕力でなんとか守るセンさ君はジゼルを助けに行って AHHHHH <laughs> 待てたよ来てくれてありがとうすごく嬉しいよ戦士さん